カスタートは、アンブローズ・ビアスが創作し、ロバート、ウィリアム、チェンバースやラブクラフトが曰くありげに名前を使用した挙句、オーガスト・ダーレスによって作中に登場させられた神の一柱、のはず、である。概要。クトゥルフと肩を並べる知名度を誇るクトゥルフ神話を代表する神聖。原文では、ハスター、と表記されるが、読み方は一定していない。日本では、ハスターのほか、ハストゥールとも表記される。作者や作品によって役割や性質が異なることもあるが、近年では比較的、その行動が人間に有益に働く場合が多い。書質はアンブローズ・ビアス、羊飼い吐いた、青空文庫。クトゥルフ神話との関わりを決定つけたのは、アンブローズ・ビアス、カルコサの住人、ではなく、そこからインスピレーションを得て書かれたと思われるロバート、ウィリアム、チェンバースの、木の印、であろう。ここで魔術書、キコロモの王、や、死者の復活、ヒアデス聖団、や、黒木張子、などとの関わりを深くしていった。木の印以降は、死者の復活というおぞましいイメージから一転、ダーレスの手によってクトゥルフと対立する、風を司る存在へと変化させられ、復活しようとするクトゥルフや、それを手助けしようとする崇拝者たちとの戦いに、敵の敵は味方とばかりに積極的に参入するようになる。主として、クトゥルフ復活の妨害者たちに、眷属の売悪兵、ビアーキーとも、を貸し出してくれるほか、本体自らが登場し、怪獣映画のごときバトルシーンを繰り広げることさえある。ただし戦闘力は低く、クトゥルーの落とし子らしき怪物とようやく互角で、旧神には手も足も出ず瞬殺で地球から宇宙に投げ捨てられている。また、旧神の印には極めて弱く、見せられるや瞬時に宇宙へ逃亡している。現在は、精神の位置が戻るまで黒き張り子に幽閉されている。有名な眷属が多いのが特徴で、前述の売悪兵などは量産可能な奉仕種族に過ぎず、上位の眷属には、イタカ、ロイガー、サールといったそうそうたるメンバーが顔を揃えている。二つ目、トーリナ、消防など、名乗しがたき者、名付けざられし者、風に乗りて歩む者、聖冠宇宙を渡る者、邪悪の皇太子。主な役割、クトゥルフの弟にして、兄と対立する旧支配者の人頭、カルコサ、アルデバラの間近に見るというヒアデス聖団にある都市、の守護神、風都市を司る者、主部、ニグラスの夫、キコロモの王、と、木の印。キコロモの王は、前述した、木の印、の中に登場する魔術書。魔術書といっても実はあまりに冒涜的な内容のため、下手に読むと精神に異常をきたす場合がある戯曲である。実際には、神の手によるものとしか思えないような美しい言葉と文体で記された書物だが、その表紙は毒々しい黄色に染められた何の皮だかわからないもので想定されており、その第2部を読んだ者には例外なく死が訪れる。これと同期し、第2部を読んだ者の手元にやってくるのが、木の印、である、ブラックオニキスで作られたメダルで、人のものではないと思われる文字が象眼されている。木の印は、持つ者に、遠からずおぞましいことが起こることを告げる予兆である。一度、これを手にしてしまえば逃れ得る術はない。シナリオ型創作ツールハチプラプラを使うと、書いた文章をそのまま動画にできます。お手軽動画作成ツール。